一回飛行機見よう。これな、完全運だから。うえいや、隠れろよ、他に。何やってんの。びっくりした。何してんの。飛行機怪しいとか言ったけどさ、何してんの、本当に。ふざけんなよ。達人だか、お前ら。恥さらしが。達人ともあろうものが言って何してんの。あぶねえなあ。てか、マットこれ行くだろう。行かないんか。いや、モロッコ行ったな。やるね、マルト。まあ、これはみんな、なんか、マリサ以外全員強くない？モロッコ到着。いいね。バブーシュを買って大満足らしいね。バブーシュって、すごいな。てか、こいつら、移動距離とんでもねえな。こいつら、超大型巨人だろ、もう。動く距離とんでもねえもんな。で、1位追加ね。で、マリサのターン。マリサ、コイン10枚持ってる。3あるのか。4使う？いけるの？あ、いけるじゃん！やるね、マリサ。ここで初めての1枚確保はでかいね。やはり俺のライバルはマットか。俺のライバルマット説あるな。あ、よかったね、食器セット。すげえ歓声の音でいけえな。で、次どこに行くかだな。1のカード。進むマスが普通が遠すぎるな。次のチェックマスはあとこ。グルメツアーまた食べすぎ。太るぞ。まずはカレーのインド。あ、いいね。なんでシンガポールチキンライスね。で、ここはオーストラリアミートパイ。結構遠くないか。今どれぐらい距離的に。いや、遠いな。だいぶ遠いぞ。結構遠いね。で、アルバイト。ここで働かせてください。さあ、なんでたかな。お、でかいね。10か、いいね。ミニゲームで買ったの同じじゃん。俺は15枚手に入れたからな、でも。俺は15手に入れたからね。いいね、マット。なんだあの顔。まだ勝てるって可能性の顔してんな。で、順番決めゲーム。6ピースのパズルの組み合わせて、自分のミーの顔を完成。いや、これ自分のミーの顔次第でむずくなるな。ピースを掴むには A を押して、ピースを掴んだままウィリアムコンを左右にひねるとピースを回せると。なるほど。ほいほいって感じね。ちょっと待ってね。だったらこれで一回、これ掴んで、ちょっと待ってね。一回これ回しての、で、こ、あ、ちょっと待って、これ回しての、OK。で、これで、ここ行って、こっちひねりの、はい。で、こっち、これどっちだ？上だと思う。あ、ちょっと待って。回らない。あ、回らない。むず。ちょっと待って。最初、思った以上にひねるのむずい。ひねるのがちょっと大変。4位か。まあ、桜が1位か。金多いな、あいつ。やばいな。あいつ金多すぎ。やばい、初見のゲームはまだあれなのよ。特にポイントカーソル系だと、ちょっとむずいよね。1? まあ、近くはあるけど、ハプニングか。何する気だ。あれ何なんだ。これ何？え？は？お前何してんだよ。全員同じ枚数するとか、お前最低だろ、本当に。さくら、お前、何悔しがってんだ。俺ぐらいを悔しがりてえのは。ちょ、あいつ次3、5分の3でまたいけんでしょ。あいつは苦労すべきだよ、もっと。クソ、さくらめ。桜の花びら散る旅になんだろうな、本当に。香港に行くことができる。香港に行くのかな。香港ってどこ？あー、そこ。普通のマップ的に進むと結構厄介だよな。いやー、こいつらなんでさ。お前は、ほんと余計なことしてくれたわ、桜、お前。達人が達人の味方すんのは良くないだろう。え、これ何？好きな空港まで移動できる。うわ、やばいよ、やばいよって感じだよ、ほんとに。こいつまだ買うのか。いいのか、早めにつけすぎだもん、お前。それ金ないぞ。こいつミニゲームで次負けたら受けるんだけどな。問題次俺だな。俺結構遠いだろう。意外とそんなだな。まあ、とりあえず適当でいっか。1。ショッピングなんか買いたいな。ショッピングでだったら買いたいんで、ショッピング行って、なんか1枚だけ買っときたいかあるな。こっから5マスか。ちょっと待ってね。一回ちょっとマップ見てみて。こっから5マスでしょ。あそこまで10マスか。10マスね。一回ちょっと戻って。で、気球3から8のルーレット回して出た風は気球に乗って進みます。これいいんじゃないか。気球と列車カード買っとこっか。1のカードはいらない気がする。列車だけ買っといて。そうなの。だったら1のカードと交換しよっか。ハプニングだしね、次やっても。 OK。 戻るとこれでいいでしょう。まだ俺が1位ね、かろうじて。
さん、ゲーム終わりが近づいてきました。ここから最下位のプレイヤーに順番決めゲームのみ2ゲームを選んでもらいます。まあ何が起こるかさっぱりわからんからな、順番決めゲーム。あれ、そのミニゲーム選べ。どれだ。うわ、運で勝負しようと強気だね。そうだな、俺今回紫で行くかな。みんな、俺今回紫で行くわ。ポン、オッケー。今回ちょっと紫花火に俺は信用する。さあ、いやマリさんもう一択じゃん。いや残り物には服があるっていうからね。さあ行くぜ、点火、完全運ゲー、ポーン。さあマットは高い、高い弾道なんて信用できねえんじゃねえの。ほら見てろよみんな、俺の生き様をな。ほらまずマリさん4位、はい次ホリアさん3位。なんであいつが1位なんだよ、腐ったね。今のところ全部左側が当たりの花火なんだけど、うわ腹立つ、顔のパーツ少な。待って、俺の太眉と違ってね、特徴があんまないんだからあいつ。まあ3位だからね、4位よりはマシ。ただあいつ10枚コイン手に入れてんだよな、あいつ確実に行くじゃん。これはちょっと良くないよ。運ゲーを選んだマリさんに責任があると思う。でも届かなくねえか。それでもまあ近づくことはできるからな。ちょっぴん結構遠回りしたな。でショッピングでなんか買ったな。タクシー、いやー1か2か3だよな。そうだよな、好きな数出せるもんな。さくらが行ってほしいからな。さくら行ってくれ、2出せ、2、3しかないんだっけ。3か、3出す、3、バカたれバカたれ。次マットに行かれるじゃねえか。なんで、なんだあのスーパーマン、何そのチートカード。好きなチェックマスで飛べる。ちょ、俺さっきの気球カードだっけ、あれ使おっか。気球カード使おっか。行くぜ、ポン。何が出ればいいんだ。7か、7だとどうなんだ、いけるマスは結構限られてくるよな。だったらどうしよっかな。ここ行ってみよっか。ここ行ってちょっとこっち側狙おう。5、4、3、2、1、はい。で6の進むカードいらねー、あんま運よくねー。でマリサ、マリサはあと5でいけんのか。あとは4か、1、ハプニングとかかな。これでさ、なんかみんなの位置バラバラとかしてくんねえかな。この UFO マス選んでくんねえかな。 UFO 何これ。あ、カード1枚もらうやつか。別に今はもらもいけないっす。よくやった、あのハゲカル娘。それかい。いや、あいつ1から3盗んだ方がよかったんじゃねえのか。あいつ、でもあいつ金ねえな。任せてもいい可能性はあるな。あいつを3人で任さないか、さくら。みんな2枚目欲しいだろ。でもそっか、さくらは好きなチェックマスに止めるやつがあるのか。どれ、月面着陸レース出た、これ。どうじ、これ運ゲーだよな、みんな。これでこっち行って、オッケー。これでこっち行きの、待って、まずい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 。やばい、すごい、遊ばれてる。オッケー、そのまま、ゴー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 。オッケー、とりあえず2、ただ桜1位か。まあ、桜はどっちみち2枚目か。いや、マット。ボッコボコ。あいつもう死んだろ、あれは。俺も結構ボコボコだったけど。まあまあまあ、あいつはもう4位なんで、もう回収はできねえ。まあどっちみち桜はね1枚取れるんで、だから問題どこ取りに行くかだよな。まあ絶対マットが近い、一番あそこはいいと思うけど、でも普通にあれか、まあ好きなチェックマス飛ぶような、アメリ、あれかな、オーストラリア取りに行くかな。おヒーローになってる、そこかい。意外と普通を選んだな。シンガポール到着、意外と普通を選びやがったな桜。チキンライスがうまかったらしい。あいつ食ってばっかだな。記念写真ゲット、これ2枚目ね。で10枚コインが減る。連続してでも取りに行けない感はあるからな。で3、お前3のカードすごいな。で俺のターン、3のカードないのよな。だったらオーストラリア目指すの、え、ちょっと待って、インドまで2って書いてあった。じゃあ確定で確定じゃんね。だとしたら俺よかったわ。だとしたら俺ここあいつ取ってくる中でよかったわ。インドに行きます。はい、あざます。インド到着、3枚目やったぜ。インドでカレーを食べてうまさと辛さにびっくり、毎回驚いてんなこいつ。えー、記念写真ゲットー。おいおい達人どもよ、相手にならへんな。1の進むカードいいね。でマリさんのターン、マリさん空港に飛ぶか。でも空港飛んでも意味ねえもんな。2か、アルバイトすんのかな。あ、カード選びに行ったな。なるほど、それは確かに有能、日頃
6を進むカードね。いいね。で最後にハゲ。ハゲお前は何選ぶ。拍手を使うことはないだろうしな。3結構でかいな。ハプニングか。居場所を移動できるとかだったら神。なんだこれ、なんか全員自分に集まる、なんかアカンパニーみたいなカードあったけど、マジアカンパニーオン。あ、俺っすか、いいんすか、 ありがとう。え、俺の位置に、あ、俺の位置に全員来んの、ありがとう、みんな集合。睨まれて、なんかすげえ、ここどこだって顔してるけど、お前ら近場だかんな。なんか逆にみんな呼び寄せたせいで、あいつみんなから怒られてそうだね。今とこ足でまといすぎない、ま、マットが足でまといすぎる。何これ、うわ、ぴったりストップウォッチかよ、いいじゃん。今回何秒だろうね。9秒ね。いきます。1 2 3 4 5 6 7 8 9、これぐらいじゃないかな。9秒多分これぐらいだと思う。おお、 8.9! 惜しい、惜しいね。だいぶ俺も調整が上手くなってきました。さあ最後の上位決めろ。どっちが上位だ。上位が上位、ヘイさくらが上位、イエー小袋。さてと、こっから俺のターンでございますが、6マス、ちょい6マスで進んじゃっていいよなと思うね。はい、というわけで、オーストラリアってどこだっけ。あそこか。進むとしたらこっちか、こっち、こっちから1、2、3、4、5、6、あれ、ここに俺止まれば次のターン確定じゃね。ここショップマス一回止まろっか。進みます。はい、3、2、1、ほい。で、そうだな、まあ空港、まあ4マス進む列車カードだけもらっとこうかな。はい、4進むカードで、あとはまあ10コインなんでちょっと使わずに温存。さて、さくら、3が多いな。3が多すぎる。1、またハプニング好きだねー、ハプニング、みんなハプニング好きすぎん。またハッピープレゼント、なんだ UFO。 え、全員の位置が入れ替わる、マジかよ、嫌がらせの達人かよこいつ。俺どこになったんだよ。俺ショッピングタグか。うわ、さくらそこに俺と移動すんのずるすぎねん、あいつ。で、おうわ、マットが若干進んだじゃん。バカタレだな、あいつ。こいつは許せないな。あの女、あの甘め、許せないね、本当に。口が悪すぎ。やっぱ最大の敵はライバルは、マットではなかった。サクラだったかもしれんな。で、シゴロさえ。5。まあ、堅実にいいと思われる。で、マリサ。一番危惧していたことが起きたな。お前も6で済む？いいじゃん。ハプリング、もう一回入れ替えてくんない？マリサ。もう一回 UFO でみんなで入れ替えない。 UFO。 うわ、金の平等か。まあ今俺少ないから別にいいかな。いや、マットが一番得してんだよな。うわ、マリサが一番得しないじゃん。何してんだ。さあ問題は3枚で、次写真誰が手に入れたら勝ち。エキストラターンね。え、最後のチェックマンついたけど記念写真もう1枚何それ、ずるい。ちょっと待って、話聞いてねえぞそれ。おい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 、シャッフルミーかい。しかもさあ、シャッフルミーのお時間ですね。俺左ね、一番左で、カパカパってしまして、ラウンド1。いいよ、入れ替えてない、入れ替えてない、入れ替えた。ここ、まあこれだね。まあこれは簡単だよな。達人が間違うってこと。おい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 、大丈夫か。どっちか間違えたぞ。マリサ、マリサほんと達人かいつ。オッケー、次ラウンド2ね。いいよ、これじゃないかな。また同じ場所な気がする。間違えたかな。マリサ、マリサ、え、なんか不安。よかったー、さくらと俺同点か今。いいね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 。一瞬入れ替えたことが分かんなくなるときあるんだよな。ラウンド3。いいよ、ここだな、ここだと思う。さあどうする。なんでまたこっち来た。いや、お前もかい、みんな来るじゃんここに。
なぜここに来たの？もうお前かい！うわ、あいつ1位取りやがった！うわ、後半ほぼ3位、同点。マジかよ。いやー、1個ずれてたか、どっかで入れ替えてなかったのかなー。いや、これはもう、いやー、これ確かにいいね。というわけで、俺先手必勝最後でいきます。はい！完璧だね。微妙。3位か。微妙。え、これ最後に誰がチェックマス止まったやつは2枚もらえるんでしょう。こいつはまあどっちみち5マスじゃ足んねえよな。で、5、4、3、2、1、んーまあ近づいたけどもって感じだな。そうだよな、まだ誰がゲットできるか分かったもんじゃねえもんな。で、マリサのターン。マリサあと何マスなの？ 5 マスか。マリサ5か。1ねえ。ちょっぴいねえ。しごろ。いやー5か。まあ、いい欲はあるけど。てか、マジであの入れ替えをしたあいつが害悪すぎてな。じゃ、4マスだとどこまでいける？ 4 マスだとアルバイト。いや、これハプニング目指すのありな気がしない。これハプニング行ってみていい？ハプニング行くわ。ハプニング行こう。で、こっち行って、そうだな。まあ、こっちの方が直接的には近いよな。だったらこっち行こう。俺もお前らをしちかめっちゃかにしてやる。ほんで何のハプニングがあるかだな。 UFO と、なんだあれ、気球みたいなマーク。これはどうよ。え、なんだこれ、手持ちのカード全て気球キャラな、誰？え、マジそんなのあんの？マリサか。まあ、マリサだったら別に、次マリサに勝たせてやりてえな。で、全ては気球になってしまった。これだって気球って3から8選べるやつだよね。これ有能すぎない？だったら俺余計なことしたのでは。で、2か。2のカードで、サクラあと何マスなの？7か。まあ、意外と桜の方は距離あるな。1。アルバイトするか。チョップでなんか買ったな。でもお前買い物しすぎたら死ぬぞ。やめるんかい。3多いな。やべ、マットに勝たせたらまずいぞ。マットはやばいぞ。10万決めゲーム、4位のマリサが選べ。どれ？パンチングファイト、初めてやる。初見だな、また。パンチングマシンで相手を海に落とします。相手の体にパンチを当てて一発で突き飛ばしましょう。ウヌゴンを横に持ち踏んで移動し丸2でパンチ。やめろやめろ、これコンピューター絶対俺的企画になってくる。俺はまず相手を潰す。俺はまずサクラを潰す。いや、マットだな、マットのサクラを潰す。うわー、マジか。なんでこいつらが。おーい、さくらせよ。なんかマリサがこっち泳いできてる。なんだ、おい、泳ぎ方。いや、3位か。まあ、悪くはねえけど、さくらには勝たせたくなかったな。いや、さくらでよかったのか。マット金ないんだっけ。マット今金いくらぐらいだ。あんまないようなイメージは。いや、でもここで6マスでしょ。つうことあいつ行ったんじゃねえのか。いや、普通に枚数で負けたのはやだな。アルバイトでもらえる声。アルバイト金。ショッピーショッピーね。で、2位進むカード。で、マット、お前金いくらあるよ。4マス。あ、6マス進むよな。これ6マスで横断できる？あぶねえ、危な、怖すぎない？まあ、5か、堅実だーって感じはすんな。あいつの金をなんか、また平等にできねえから、金。金平等にできねえから。こっから俺何マスよ。5マスか、惜しい。これが5のカードでよかったんだけどね、マップ。4だとハプニングか。行くしかねえよな、もう。もう一回ハプニングをするしかねえ、俺には。正直、マリサが言ってくれてもいいんだけど。マリサなんかカード持ってたっけ？4で行くしかねえな、もうハプニング。俺はもうハプニングにかけるぞ。行きます。進むぜ。さあ、マリサあれか、気球カードか。UFO で1、バラバラがいい。目をつぶっていきます。ここ。UFO！ さあ、ライバルの位置が入れ替わる。誰と誰の位置が入れ替わる。俺とさくらの位置。あああんまパッとしないよね。でもなんだ、さくら有利になってるじゃん。さくら3が多いんだっけ。いやー、まずいことになる。マリさん、お前が行け。お前がゴールすれば俺は正直お前を応援するぞ。ただ今コインの枚数あいつ負けてんだよな、マットに。いや、マット今2枚なんだっけ。お前行け。惜しい。何しとんのじゃお前は。1対3しかも、やばいな。いや、みんな近すぎ。いや、しかも15コイン。
ゃあ今から5個ずつ。やばいなこれ。このミニゲームは一瞬これかい。これ隠すやつは無理よ。隠すやつは無理よこれ。隠せないって絶対。どうやって隠せっつんだよこれ。この辺からなんか影とか出んのか。この辺から行って。うふい、全然隠せねえ。全然隠してねえ。全然隠しきれてねえ。全然隠しきれてねえよ。これ隠しきれねえだろ。おい、これサイズ感間違えてるだろ。これサイズ感間違えてるだろ、ほんとに。ここら辺行って。いや、無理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 。守りきれ、守りきれ。ああ、ああ、ああ、無理無理無理。ほんとに無理よ。ウィロー、この俺の超反復横跳び。俺はさすがに負けたろ。これでマリさん間違ったらそれはそれで面白いんだけどな。3,4,5,6,7,8,9,10 でしょうね。でしょうね。むしろ達人でこれ間違う人いねえだろう。勝ちですね。よかったね、15コイン。やばい、下手すら俺普通に2とかいう堅実な順位になってしまう可能性が。さあ、今とこ1位は俺だが、マットに取られたらまずい。桜に取られてもアウト。つまり俺が応援すべきはマリサ。マリサに取らせれば、3枚で金の額で負けて俺が負ける。つまり俺がどっちみち勝たないといけない。お前ら運ゲー好きだね。これ最後までいけるとかもあんのか。どうやら3回目がゴールっぽいね。俺はね、自分の服の色が青色なんで、青色を信じようと思いません。俺はこっちに行きます。おい、マリサ一人勝ち狙う気か。え、みんなこっち来んの？え？おいおい、マリサあいつ一人勝ちしようとしてんじゃねえの。ブルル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 ルまずい。マリサが強い。どうしよっか。これマリサと同じとこ行った方がいいのか。どうなんだ。いや、だったら俺たちもこっち行くか。いや、俺こっち行くぜ。何？おい、4位はやめろよ。やめろよ。わかったー。よし、オッケーオッケーオッケー。さあ、マリアスタートの一騎打ち。ただ、あいつ全部回避してる。つまり、あいつと一緒の場所に逃げたら俺勝ち目がない。ただ、俺青に行くぜ。お前が青に行くんだ、赤に。いや、こっちが正解な気がする。マリさん、今のところ全部当たってる。つまり、俺はこっち側に逃げた方がいいかもしんない。うわー普通にマリサが1位だった。まあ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 、まあ、いいでしょう。おい、抗うね。抗うな、マット。やばいな、これどっちみち金の枚数で負ける気がすんな。ちょ、1のカードあるもんな。え、マリサ、マリサ、マリネ、マリネどこ行くの？マリネ？ま、マリネ？いや、マリネ？まあ別にいいけど、マリネがそれを選ぶんだったら。マリネ？マリネ？すごいな、マリネ。何を起こしたのかさっぱりわかんない。で、2か1か。これはもう適当に運に任せるしかねえな。ショップバス行くか。もうどっちみち誰が取ったじゃ負けだしな。正直これは、いや俺が取りに行くね。これをもうゲットするしかあるまい。俺はもうこれにかけるぜ。で、これでやめる。金を取っときます。さあ、マット。お前あと何マスよ。あ、そこお前もタクシー持ってんのか。うわ、これ負けましたね。これは負けまして、くっそ、マット。てめえやっぱりくっそミートパイ食べてその美味しさに釘付け。記念写真もう一枚おかしいだろう。おい、記念写真にもう一枚おかしいだろうよ。くっそ、だったらもう一枚金を払うべきだろう。いや、どっちみち枚数で負けたらこれなんかないの、ボーナスターみたいなの。4位マリサさん。うわ、これ普通に終わるやつだ。マジかよ、3枚かよ。くっそ、なんかもう俺の写真使いましすぎない、こことここ。もうなんか神経衰弱みたいになってるもん。いや、いい、いい、このハゲだろ？なんだこのハゲ？こいつ、やっぱこいつ達人の中で一番ズバ抜けて強えと思ったわ。最後の最後のもぎ取ってやがった。いや、こいつ許せねえわ、ほんとに。いや、マジかよ。やるじゃねえかよ、ハゲ野郎。いや、マジか、負けたか。いや、マジです。マリさん頑張れ。お前が取りに行けば勝ってたんじゃねえのか、俺。いや、その前マリさんが1位だったのか。いや、マリさん大逆転でも良かったと思うんだけどね。マリサ大逆転良かったのに、なんでお前なんだよ。
まあ、というわけでじゃあみんな、今回動画時間は多分長くなってんで2パートに分けてると思うね。まあとりあえず楽しかったんで、また他のミニゲームとかやっていきたいね。今度はなんか協力関係やりたいな。マットとも協力ゲーやろっか。そうだね、マットと次回協力ゲーやろうかと思うね。で次回ちょっと2人でやるようなやつやってきます。